い、ここはですね、和歌山マリーナシティだったっけなに来ました。こんな感じです。で、アイスクリームがあるんだけど、あそこにフルーツ園とアイスクリームがある、食べたい。黒潮市場もありますね。ゴム入ってないけど、あ、結構乗り物は乗られへんわけね。そうやろ。違う、かわいい。え、ここめっちゃかわいい。ここめっちゃ可愛くない、ここ。うわ、サンリオや。ほら、めっちゃかわいい。初めて来たけどめっちゃかわいいですね、ここ。すごい、どこで撮ってもなんか写真映えしそうなユニバーみたいな感じ。すごい、涙出る。諦めきらない。もちろんやりきったから。やっほー、やっほー、楽しいです。行きたいよ。え、私もこれ食べたいんやけど。海美味しそうやな。モマン。アリめっちゃおるやん、やめてよ。え、なんで嵐なん。分からん。ネギマさん。ネギマさん。シナモン。ネギマさん。ね。誰だっけ、総合カート。あそこもソフトクリームある。ここにも同じな。全然始まってなかった。これのところすごいさ、ヨーロッパみたい。ほんまや。トロパソコン。はい。黒何だっけ。黒塩市場に入ります。やりや。うちこういうのすんごい似合うで。これだけ。写真。ムービー。うん、ムービー。あ、めっちゃ超拡大したからな。もう閉まってんね、全部。めっちゃ面白いんやけど、こういうところ。マグロ丼とか。マグロ丼とか食べたい。なんか試食やってる。試食やってる。その中で食べてもらって大丈夫。買いたい。あの、なんかシラスみたいなのある。ちょっと辛いかも。ありがとうございます。ありがとうございました。桃シャーベットです。桃大好き。いただきます。歯にしびるな。おいしい。うん、桃やな。がっつり桃。ジュースも飲んでみたいな。1個ずつにしたらよかったな。でもジュースやったらもう5秒で飲んじゃうぐらいの。かわいい。うちも喉乾いてんねんけど、受けること言わんとって。何も面白いこと言う。冷たすぎてさ、めっちゃ頭に染みるわ。うん、ライトの関係でちょっと綺麗に見えて。え、サーモン丼食べたいねんけど、うちめっちゃ美味しそう。やばないこれ。はい。え、高いけどめっちゃ美味しそうじゃない？ラーメンも美味しそう。うん、なんか何でも美味しそうに見えるな。こういうとこに出てくるラーメン美味しそうやな。うん、食べたことない。なんか一つ食べたいわ。お寿司食べたい。タクスリーもできるな。なんかこういう雰囲気好きやね、この昔ながらの雰囲気。わかる？めっちゃいい、こういうの好き。だね、またね。ですけど、今お昼で、またこの角度なんですけど、おっぱさんがこの前送ってくれたビビゴのソッコギング動くってやつがあるんですね。牛肉と大根のこういう
やつなんですけど、これの後ろにここにね、見えるかな、見えるか分かんないけど、ソコギンブーグカイグクスっていうメニューが見えますか、書いてるんですね。でこれがすごい美味しそうやなと思って、今からこれを作っていこうかなって思います。でただね、カイグクスが今はないので、この前勃発したラーメンの麺が若干カルボクスに似てるんですよ、このラーメンがね。だからこの麺を入れたら美味しいんじゃないかなと思って、それとこれ一緒に食べていこうかなって思います。はい、では作っていきます。お、お肉入ってる。中はこんな感じです。ちょっと見えにくいけど、お肉は結構入ってますね。で量自体はそんなに多くなくて、1、2人前って書いてるんですけど、2人で食べるには少ないかなって思います。ではここに沸騰したら、このコッケタムヨンの麺を入れていきたいなって思います。いい感じなので止めていきたいと思います。え、めっちゃ美味しそうじゃないですか。わお、今から食べていきたいと思います、いただきます。あれ、お肉もめっちゃ柔らかいし、大根もめっちゃ味染みてるし、ラーメンなのにカルグクスみたいだから、この麺がめっちゃ合う。このスープ自体が結構味が濃いめだから、すんごい麺と合うんですね。ご飯より麺の方が合うんじゃないかなって思うぐらいめっちゃ美味しい。食べ終わりました。3分ぐらいしか経ってない気がする。美味しかったです。ごちそうさまでした。